ぷにぷに、パンダちゃんの。仲間発見。なんと、お腹が動くだけではなく、いびきをかく、白くまちゃんナイトライト、タイマー付きで、無音不眠対策や寂しさ軽減、睡眠リズムサポートやリラックス効果もありそう。いびき音量やライトの明るさはそれぞれ3段階調整可能。癒しと安心感、ぜひ体験してみてね。